今日予定されていた入管法改正案の採決を阻止するため法務大臣へ問責決議案を提出です。世論の後押しも受けてですね、ぜひ廃案に向けて取り組んでまいりたい。外国人の収容や送還のルールを見直す入管法改正案について立憲民主党は委員会の審議の中で難民審査をめぐり一部の担当者に極端に審査数が偏っていたとする問題が指摘されたことや大阪の入管施設の医師が酒に酔った状態で収容者を診察していた疑いがあるにもかかわらず斉藤法務大臣が隠蔽し審議に入ったなどとして問責決議案を参議院に提出しました。これにより今日の採決は見送られましたが与党は明日の本会議でこの問責決議案を否決し金曜日に改正案の成立を目指す方針です。